はい、プレイしていきたいと思います。セブンデイズトゥーライというわけで、今日もまた建築していきました。今日はね、ちょっと大変だったわ。っていうのもなんかずれてるところが判明しちゃって、ずれてるのはわかるんだけど、どこがずれてるかわかんなくて、結局一応わかったんだけども、そこは修正せずにもうズレを含んだまま作っていくことにしました。その方が綺麗に、しかもスムーズに作れることが判明したので。え、これ何、どういうこと。あ、これあれだ、俺がそのズレを確認するためにこっちぶち抜いたやつですね。まあ、いいでしょう。で、今日はね、内装をちょっと作りつつ、城の外壁も手を出そうかな的な感じでした。このメインのお城ね。で、構造をちゃんと作らないとあれなんですよ、崩壊してくるんですよ、こういう建物ってね。だから構造をしっかり柱を通しながらやっているんで、結構時間もかかったけど、図面がまあなんて言うんだろう、それぞれの階の図面が一応あるんで、それを元に作ってます。床面のね、図面があるんで、それを元にある程度できると思われる。ちゃんとできてるはず。ただ図面がちょっと微妙なのがいっぱいあるから難しいんだよな。本当にね、何メーターとかの綺麗な図面だったらよかったんだけど。あとゾンビが邪魔しに来るから、もう嫌だ。本当にゾンビがぶっ壊していくんだもん。死んでしまえばいいのに、もうみんな消えて来ないで。多分ね、だいぶ上がってきてるんだろうな俺。レベル上がってきてるから、どんどんゾンビも強くなってきてる、強くなってっていうか、大量に来るようになってきてるんだと思う。というわけで今日作ったの見てみようか、軽く。まずここ、このね、部屋、このスペースがちょっと計算で合わなくって、これを出すためにどこがずれてんだみたいな感じになって探してました、頑張って。で、ここが迎撃の部屋ね。で、ここからはどこもつながってなくって、向こう側にも迎撃の部屋があるとね。で、こっちに、もうちょい建物が付随するんで、こっちはまだで、このさっきのこの部屋入った部屋から行って、で、右に行くと階段があるっていう。で、階段があって、ここがあの右の大きい階段上がってきたところ、ね、でこっちも迎撃の部屋があって、こっちもね、でこっちも迎撃の部屋はつながってるんだ、うん、多分合ってるはず。本当にここ繋がってんのかな、ちょっと後でもう一回図面チェックしよう。こっちは繋げない方がいい気もするんだけどな。ここ攻められるじゃん。だ、下の階とこっちの階は防衛するためには繋げない方がいい気がするんだけどね。まあいいや、まあ、ここから見えますよと。うわ、ゾンビがいっぱい来てたな。邪魔しないで、紹介して終わりにしよう、ゲーム終了しよう。そしたらもう勝手に消えるから、あいつら、うん、どうしよう。で、上が今作ってるところですとね。
で、この壁とこの壁がもうずっと上まで続くんで、これが柱の役割もしてます。あと外の壁もね、なんで多分耐えるはず。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。ライブもちょくちょく遊びに来てくださってありがとうございます皆様。というわけで明日また作っていきます。楽しみにしておいてください。セシカでした。